Dear friends, that feeling, 友人の皆様、that only あのフィーリングはスポーツだけが与えることができ、the whole world. 全世界を感動させます。Mr. President, 会長、the Olympic movement オリンピックムーブメントは20年以上も黄金期を謳歌しています。Because それは明確で強いリーダーシップ、Because of the strategic decisions of its members, 戦略的な決断力、and because そして its timeless values, 時間を超えた価値のおかげです。Of young people 若者たち、新しい世代が恩恵を受けています。その若者の一人は今ここに来ています。ユースオリンピック競技大会の最初の金メダリスト、トライアスロンの佐藤優花選手です。We are proud.私たちは1912年ストックホルム大会以降、すべての大会に選手団を送り出してきたことを誇りに思っています。そして日本のアスリートたちがオリンピズムの真の精神のもとで大会に参加してきたこともなお一層の誇りです。大会でドーピング検査により失格した日本のアスリートは一人もおりません。それは規則があったからということではなく、Because of long-standing 長期的で and unified 統一した政府、NOC、NOC、国内連盟などによるアプローチの陰です。私たち一同、アスリートをサポートしなくてはいけないと確信しています。そして、清廉のオリンピックの価値を擁護してまいります。オリンピックの価値へのコミットメントは、私たちのこの2度目の招致の確信にあります。In which we have focused 今日の皆様方にとって重要な事柄に焦点を向けた招致です。まず、どの都市がオリンピックムーブメントの成功を財政的にもスポーツ的にも一番継続させることができるのか、2番目にどの都市が大会を確実に成功に結ぶことができるのか、そしてどの都市がスポーツが直面しているこの困難な時代に一国としての問題を超え、グローバルなビジョンでオリンピックの価値を推進できるのか。今、スポーツそのものが競争状態にさらされています。スポーツの信頼性が問われることもたびたびあります。ドーピング、違法賭博、八百長が後を絶たないからです。日本ではこの2年間にスポーツの最高の面を見てきました。これは私たちのグローバルなビジョンにインスピレーションを与えています。そして私たちはそのインスピレーションを共有しようと固く決意しています。東京の3つの強さはすべてのオリンピックファミリーに恩恵をもたらしています。デリバリー、東京の万全な大会開催、そしてそれ以上を提供します。セレブレーション、大会を都市の営みの中心に置き、都心でのかつてない祝祭を実現します。そしてイノベーション、世界中にスポーツの恩恵をもたらすため、東京が有するイノベーションとテクノロジーのすべてを提供します。